大型の彼氏は自己主張が強い傾向があるため、自分の意見や希望をしっかり伝えることが大切です。遠慮せずに自分の意見を言いましょう。大型の彼氏は周りの人の評価に敏感な一面があります。褒め言葉や励ましの言葉を頻繁に伝えることで自信を持たせましょう。大型の彼氏は思い込みが激しく、一度決めたことをなかなか変えません。反対意見がある場合は、事実やデータを持って説得すると効果的です。大型の彼氏は直感に頼ることが多いため、理屈や論理的な説明よりも感情を大切にすることが重要です。相手の気持ちを理解し、共感を示しましょう。大型の彼氏はルーティンや習慣を重視する傾向があります。デートプランや日常の予定を事前に共有し、一緒に作り上げることで相手の安心感を高めましょう。